ちょっと調べたし、これは都庁長のに使うところだけ抜き出して書いたので、全部書いたのもあるんですけど、すごい見にくいので、とりあえずそれ以外、それから都庁長の、和音で弾く、分散和音、まあ和音でもいいんですけど、都庁長で弾く音階、まあ音階ですよね、都庁長に出てくる音をざーっと書いたんです。で、例えば G 線のところ、G 線の列、一番左側の列の G 線っていうところの列をざーっと下に見ていくと、 B って書いてあるところに、まあ、B ってのは C のことですけど、2つ数字があるんですけど、これは周波数なんですけど、左側ピタゴラスでいう場合の周波数で、右側が純正率の場合ですね。平均率ももちろんあるんですけど、それは、まあ、あんまり使わないので書かないんですけど、 でまあピタゴラス純正率、おそらくまあ普通に旋律を弾いていくときにはピタゴラスの方が多分いいという話を聞くので、まあ大体そっちを使います。だから大体左側のこの今の24806、これ単位はヘルツなんで、そのヘルツに合わせるようにします。でそのヘルツを、その右に下にあるそのチューナーの右上の方に数字があるんですけど、それがヘルツなんで、そこを見ながらその音がちゃんと合ってるかなというのを確認して弾くということですね。まあ、耳だけで聞き分けることができればいいですけど、なかなか難しいので。まずこれでちょっと音階を、一回都庁長の音階を弾きます。都庁長の音階っていうのは G 線の G の 196.4Hz のところから A 線、A 線じゃない、 A の 221Hz で、 B の 248.6 で、 C の 261.9 で、 D はまあ小指で弾くんだったら294.7っていうふうに、で次は D 線に行って、まあ開放弦を置いといて、E の331.5とか、まあ、そういう順番に G 線、D 線、A 線、E 線というふうに上まで行って、上の一番上の B の 994.5Hz のところまで行って、また戻ってきて G 線の一番下の196.4まで戻るという、そういう音階の練習ですね。ちょっと見にくいか、画面上ではこっちでもいいかな。なんと196点になってますよね。仮に純正率の周波数 245.6Hz にするとちょっと低い音なんで、この辺りですね。でもあんまり聞いても僕分かんないんですけど、ちょっと分かるかな、ちゃんと多少わかる。これがピタゴラスね。ピタゴラスで弾きます。一番高い音の B っていう C の音ですね。そこまで来ました。これ今チューナーが今ピタゴラスに合わせてあるんで、このチューナーでそのちょうど針が真ん中に来て緑のランプがつけば、ちょうどこの表にあるピタゴラスの方の周波数に合ってるってことになります。
町長の会、今ザーッと1回やったんですけど、まあ今やりたい、本当にやりたいと思ってるのはこの分散和音アルペジオっていうやつなんですけど、それは今全部を弾くのはまあ音階練習なんだけど、和音というのはその周波数の比が、まあ、1対 1.5 と2対3だとか2対5だとか3対5だとか3対4とか、なんかそういう小さい整数の比で書けるようなものが、和音は同時に弾けば全部和音なんですけど、小さい比でその周波数の比が書ける場合には、まあよく言われるのはいい音だ、よく響くっていう言われるんですね。まあ、それはまあいいとか悪い、綺麗とか綺麗じゃないとかっていうのは、まあ結構主観的なところもあるんで、あんまりはっきりと言えないんですけど、まあでも、まあ、言えるのは周波数の比がこうこうこうだというところまでは言います、はっきりと。でその中で一番典型的な、割と基本的な和音としては、まあもちろん1オクターブとか5度の和音とか、まあ、あるんですけど、それはちょっと普通というか当たり前、あんまり面白くないので3度の和音というのをします。3度というのは今このここにある表の中で言えば、一番下の G から言えば GAB、 この一つ飛んで B のところまで行くやつですね。それが3度。正確に言うとこの間に2つ何も書いてない行があるんで、空行が2つ入ってるんで、これは G と A は1音全音離れてて、 A と B も全音離れてるんで、これは3度のうちのちょっと広めの3度ということで、超3度って言いますね。そういう超3度離れてる、超3度の和音。で次は B から今度さらに上に3ついくと BCD になりますね。まあ、D はG 線の一番高いところでもいいし、 D 線の開放弦でもどっちでもいいんですけど、まあ、これは間に B と C の間に空行がないので、 B と D の 間はちょっとさっきの G と B よりも狭いですね。だからこれは短いという字をつけて単、短いという字の単ですね。単3度、まあ、これもまあ割といい音ということですね。なんか G と B は超3度で、 B と D は単3度。まあ、こういう超3度とか単3度のこの離した音を順番に弾いていくのが、例えば一つの分散和音っていうになります。でそのままいけば D から言えば F シャープが超3度で、 F シャープから A シャープが単3度っていうふうになります。ただまあそれでもいいんですけど、これそれってなんか、まあ、今の弾くと結構単純すぎるんですよね。違う弦のだけども同じあたりを弾くので、ちょっとなんかあんまり練習にもならないし、ちょっと単調すぎるというのもあるんで、あるでからかどうかは知りませんけど、鈴木のちょっと一巻の最初に出てくる分散和音の練習としてはそういうやつじゃなくて、最初は G 弾いて、次は B 弾いて、次は D 弾いて、その次に3度離れてるんじゃなくて4度離れてる G の方を弾くんですね。また G に戻る。だから G、B、D、G、B、D、G というふうにいきます。ちょっと、まあ本当は音名だから G とか B とか言った方がいいかもしれないですけど、まあドレミファの方が慣れてるものです。ドレミファで言えば、順番に言えばソラシ、ソシレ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 。そういうふうにいくんですよ。だから
3度3度、次は4度ですね。 D から G は4度で、この間に2つは完全4度かな、これは。そういう G と D は完全5度、あ、完全4度ですね。 D から言えば完全4度、うん、D から G に上がっていくっていう、あ、D、G、F、G なんか 4つ音があるんで4度で、間に2つ空行がある場合にはなんか、まあ、これは言葉の名前の問題ですけど完全音とか言ったりしますね。で、だから超三度、単三度、完全音度、超三度、単三度、完全音度という順番に分散音を弾くというのがなんか一番最初に出てくる練習みたいなので、ちょっとそれをやります。弾ける一番上まで行って、でまた戻ってきたっていうのをやりました。もう一回やります。間違いないの、スラスラ弾けるようにならないとスピードも上げられないんですね。ちょっと今度スライ入れてやってみようかな。今のこれ都庁長の音階を見せたんですけど、都庁長の音階っていうのも書いたのがこれです。都庁長に出てくる音を全部書いたんです。さっきはちょっと多いなと思うかもしれませんけど、例えばこの G 線のところをずっと下に行くと E フラットと E とありますけど、これなんか4つ音がありますけど、まあ、右と左がピタゴラスとジェンセルトの違いなんですけど、左側の例えばピタゴラスのところでも上と下とあると思うんですけど、これは旋律単音階、まあ単音階って超音階に比べるとなんか何種類かあるんですけど、3種類ぐらいあるんですけど、旋律単音階っていうとまあいうやつは、まあそういうやつが一番まあ実用的というか、まあそれで練習しようと思うんですけど、あの音階は上がっていく時と下がっていく場合でちょっと音が違う部分が2箇所あるんですね。2箇所かな、2箇所あるんですね。それがこの E のとこと、まあ、G 線で言えば E のとこと F のとこです。上がっていく時には高い方の Eと F シャープを使って、降りてくるときには F と E フラットを使う、そういうやつですね。まあ、その理由はいろいろあるんですが、あのそれは今は説明しませんがこれでやります。でちょっとあのこれ主音が今主音が G のところなんですね。でこれ今 サードポジションのところだけ書いてます。主音が G なんです。ちょっと G からやります。 D 線の G のところ、これですね。これを位置の指で押さえ直して、それがサードポジションですね。この音から上に上がっています。
3音階なんでドレミファがちょっと超音階と違うんですね。ここまで一緒で、次この B フラットの音になるのが3音階の単音階たるゆえんじゃないな、単音階たるべきところですね。A 線に行きます。でここは次が2種類音がある E フラットじゃない E の方の 663Hz の方を使います。次は F シャープの方を使います。E 線、ちょっとチューナーは変に倍音かな、数値表示が変ですけど、まあ音はこれでいいはず。下がります。次が今度今降りていってる音階降りていってるので F シャープじゃなくて F の方の 698.5Hz の方を使います。次も E フラットの 620.9Hz を使います。D 線、F の方を使います。 E フラットを使います。今 G 線の C の音を1の指で押さえているので、サードポジションとしてはこれより下げれないので、また上に上がっていきます。上がっているので今度は E の方ですね。F シャープ、D 線。一応これで1往復というか、まあ D 線の G から行って上がって下がって上がって戻ってきたということになります。もうちょっと練習した方がいいんですけど、ちょっと、まあ、今日説明しながら時間もかけてあったんで終わります。